ポップスピアニストのハラミちゃんの公式 X の情報を紹介します。2回目の予告情報ですが、台湾にて単独ライブの情報です。日本の名曲やジブリやその他のアニメソングなどたくさん弾いて台湾の皆様と楽しく過ごせればという趣旨のメッセージが出ています。